こんにちは。賃貸の先イメージキャラクターのマカスくんです。本日は奈良市にございます山岡貸し屋という物件に来ております。それではマカスくんと一緒にご紹介をさせていただきます。はい、まずはこちらがですね、玄関となっておりまして、広くスペースも取られておりますので、下駄箱などね置いていただいてもまだまだねスペース余裕ございます。はい、こちらですね、まずは玄関入ってすぐ左手がリビングとなっております。はい、約12畳ですねリビングございまして、綺麗なですねリビングとなっております。さあキッチンの方ですね、このようになっております。下の方にですね収納がついておりまして、コンロもですね3口のものをしっかりと置けるようになっております。はい、またですねこちら、はい、エアコンがついておりまして、専用庭付きとなっておりますね。開けていただきますと、こちら専用庭として使っていただけます。はい、またこちらがですね、はい、洗濯機置き場がご外となっておりますね。はい、なっております。はい、さあまたですねこちらの方通路の方戻りましてですね、はい、このようにですね手前の方には階段下の方ですね収納の方もついておりまして、はい、奥にそのまま向かっていきますと、こちらが洗面のフロアということでですね、こちらが独立洗面台となっておりまして、はい、こちらがですねお風呂場となりますね。ですね、ゆったり肩まで使っていただいてね、お風呂場となっております。はい、またこちらがお手洗いですね。こちらはウォシュレット付きの綺麗なお手洗いとなっております。はい、それでは続きまして2階の方にですね上がってまいります。はい、こちら玄関入ってすぐのところに階段がございまして、2階の方にですね上がっていただきます。さあ2階にはですね2部屋ついております。はい、こちら上がっていきますとですね、2階の方ですね、まずはこのようにですね、はい、お部屋の方ついております。こちらもエアコン1台ですね完備されております。はい、さあ最後のお部屋なんですが、こちらも洋室ですね。はい、こちらの洋室の方もですねエアコンついておりまして、収納もこのようにですねなっております。はい、こちらもですね奥行きのしっかりございます収納となっておりますので、こちらの方ですね、はい、お布団などもね畳んでしまっていただくようなスペースね、きっちり確保されております。はい、それではですねこちらの物件紹介の方は以上で終了させていただきます。最後にマカス君からお知らせがございます。賃貸のまさきではネット予約サービスやお迎えサービスなど各種サービスを行っております。奈良のおもてなしなら心、賃貸のまさきではお客様のお部屋探しを全力でサポートいたします。本日はご視聴ありがとうございました。